りがとうございました。顔が全然見えない。なんだこれって。おまんじゅうです。おまんじゅうビール。あ、行ってきなほら。YMD パン。全然入らない。ね、じゃあビール。ほら、桜井ちゃん。桜井ちゃん。あ、どうぞ。